皆さんこんにちは、ダイスです。今回は、まあ、ダイスさんが道わかんないんでダイスさんについていきたいと思います。え？じゃあ大きい通りに向かっていけるように頑張ります。はい。できるだけ細い道ではないところを通っていこうと思います。怖いからね。いやでも大きい道だったら多分大丈夫だから、はい、そっちを通っていこうかな。はい、はい、そんな感じです。うわ、ドキドキするな。そうですね。はい、まあ、道のアナウンスはないっていうことなので、とりあえず行ける方に行きますね。行ける方に行ってください。はい、道のアナウンスあってもいいけどね。うん、危なくなったらありでお願いします。一応その多分大きいであろう方に行くんですけどね。はい、ほい、はい、まっすぐでいいよね。うん、うん、不安。出発。の方じゃないのかな。え、違うのかな。え、柴田町大きい道の方にあった気がするんだけど。でも城下町の市民ってさ、結構入り組んでない。そうそうかもしれない。あ、そうだよね。そうだよね、攻め込みにくくなってるよね。そうそうそう、どうしよう、こっち来ちゃった。どうしよう、こっち来ちゃったね。そんな開けてはいないと思う。そうですよね、言われてみればそうですよね。しょうがないですね、こっちに来てしまったのでね。開けたら速攻攻められない。攻められますね。それこそあれですよね、牙が入りやすくなっちゃいますよね。そんな作りにはなってないはずよ。ですよね、今の時代でも。なんで大きい道だと思ったんでしょう。おかしいな、すごいね。すごいね、やってしまったね。これどっちだ、どっち行けばいいんだ、どっち行けばいいんだ。まっすぐなのか。まっすぐです。まっすぐなのか。じゃあ、まっすぐ？まっすぐにしてみますか。じゃあ。こ、イエローカットは良くないと思う。良くないですね。まあ、イエローカット。これはね、良くないですね。お怒りモードになっている。だって赤だよ。うん、変わんないです。赤で変わんないのにさ、これやるんだよ。変わんないですよ。まあいいや、気分入れ替わって。なんかちょっと大丈夫かしら。わかる場所。
わかんない、全然わかんない。うん、あ、看板あった看板を見て場所を言ってもいいですか。いいですよここは街中です。ここは街中ではない。はい、違います。ここは街中だけど街中ではない。どっち行けばいいんですかね。これ右ですね。右なの。じゃあ右行ってください。右、はい、書いてあったね、看板がね。はい、右。大丈夫。ここで柴田の商店街に入ってきた。あ、なるほど。うん、はい、柴田の商店街に来ました。ちょっと違うかもしれないけどぽいですよね。うん、左行くと、はい、イオンの柴田。あ、左行った方が良かったんじゃないですか大きい道だったらそっち側じゃないですか。まあいっか。まあ今回の目的地は柴田城っていうことで。はい、一応。お、看板が書いてあったね、柴田城。うん、右ってね。はい、気を引き締めて頑張ります。ちっちゃい看板に多分書いてあるんだけど、私には見えるかどうかが分かりませんあ、まっすぐ、まっすぐだ、まっすぐ。1. 何キロって乗ってるかもしれない。とりあえずまっすぐ。なんかかっこいい看板あるんだけど、なんだろう。駐車場空き空きみたいな。それのこと言ってた。そう駐車場空き空き空きみたいな。おー、かっこいい。電車、電光掲示板がついてる看板がある。まず舐めてね、かっこいいじゃん。ダメ。そっか、まっすぐですよね。わかんないから、まっすぐまっすぐまっすぐ、多分まっすぐ。あ、ドキドキするな。何が。通り過ぎるかな、たどり着けるかな。なんか柴田城逆って看板が書いてあったんだけど。え、嘘でしょ嘘でしょ。あ、書いてあった。左だ、左。あ、よかった、よかった。ここ信号ね。信号、信号左。はい、よかったよかった。逆って看板怖いな逆って看板は怖い、怖い。よし、インカ上げた。よし、じゃあ曲がる。ちょっと先がまっすぐの看板がある。まだ見えないね。でも看板はあるよ。うん、うん、かっ、ついに雨降ってきた。ちょっと当たったかもしれないって思ったんだけど。雨降ってるよ。まずい。柴田城雨じゃん柴田城は雨だ。いや、それよりカメラがまずい。カメラ、カメラ。あ、降ってきたね、ついに。持たなかったか、私の柴田城。多分こっち。わあ、めっちゃ降ってきた。めっちゃ降ってきた。いやー、降ってきた、降ってきた。
まずいまずいぞまずいぞ、 GoPro が大丈夫？ちょっとだけでやんでほしいな。私のコアラのマーチが濡れちゃう。コアラのマーチ濡れちゃう。結構降ってきました。結構の雨じゃないですか。やばい。やばいです。入るってなるとなおさらまずいですね。まずいですね。いろいろ柴田でやりたいこともあったのに。できないですね。でも目的地は行くとりあえず。目的地行く。多分こっちだよね。まっすぐって書いてあるから。信号は赤だけど、赤なんで止まりますよ。まっすぐ。急ブレーキかけないでね。うん。優しくブレーキングする。でもここまっすぐ、本当にまっすぐ、まっすぐだったけど大丈夫大丈夫。やば、降ってきた。こんな予定じゃなかったんだけどな。ね、うん、まずいまずい、いろいろまずい、うん、リュックもカメラもなんですけど、よいしょ、優しく優しく、優しく優しく、何にも書いてないけどまっすぐなんかな。うん、大丈夫。多分ここだよね。そうそうそう、入ってもいいんだよね、ここ奥の方から、ね、奥の方に駐車場があるから。はい、でこっちじゃないわけね。うん、やばい、雨、車止まってる場所あるでしょ。うん、ここか、右。はい、止めさせていただきます。すいません、柴田城は、あ、また今度来ます。はい、雨のため速攻閉めていきたいと思います。はい、ということで今回は柴田城まで到着しました。この動画が少しでも良かった方は高評価のボタン、チャンネルのご登録、コメントよろしくお願いします。ツイッターもやってます。概要欄の URL か男子チャンネルで検索フォローお待ちしております。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた。